さて女子体操の花、ゆかの演技です。なんと言いましても女子はやはりこのゆかの演技が見応えがあります。まずアメリカのスパイビー選手からご覧いただきます。15歳中学生です。全米選手権で今年個人総合3位という選手ですね。さて初めはムーンサルトですね。レッドン選手のようなタイプですね。そうですね、はい。ロサンゼルスのチャンピオンレッドにちょっと似てる感じがしますね。表現がとってもアメリカ的で面白いですね。前方からの後方抱え込み宙返りですね。これは加点がつきます。こうやって見ましてもなかなかこのレッドン選手のように足腰が強そうですね。それにとってもスピードがありますね。はい。142センチ37キロと小柄な選手ではあるんですが、もう少し大きく見えますね。そうですね。アメリカの選手のいいところは本当にこう演技を楽しんでやっているという感じがしますね。はい、この辺りがやはり日本選手の見習わなきゃいけないところですかね。そうですね。やはりこれは演技を自分でも楽しまないと人にもアピールできませんからね。ここは抱え込んでのダブル。高いですね。なかなか本当に見ていても楽しくなるような演技ですね。そうですね。はい。スパイビー選手。床の場合はこう観客にいかにアピールしていくかということも大事な要素だと思います。はい。これは初めの月面宙返りの部分です。ちょっと足が乱れましたがね。15歳の中学生です。スパイビー 9.65 です。ブルガリアの選手デュデバ選手です。19歳高校生。この人は去年の世界選手権個人総合24位ということですから、中堅クラスの選手となりますかね。そうですね。今のは伸身に見えたんですけども、後半ちょっと屈伸が見えましたね。はい。体がピーンと伸びていますと伸身、腰が折れていると屈伸ということですね。さらに膝が曲がっていると抱え込みということなんですね。そういう判断の仕方です。はい。今国際で上位になりますと、もうここをダブルか、ムーンサルトですね、そういう技に今結びつけてる人が多いですね。ブルガリアのデュデバです。ブルガリアは新体操が強いですけども、機械体操の方もそういう意味では振り付けなんかはかなり研究されてると思いますね。さてここは屈伸のダブルアップと見事に着地も決まりました。この選手はどちらかというと足が強いタイプでしょうね。はい。デュデバです。このスローは2回ひねりのとこですかね。そうですね。ただテンポサルトが B ですから、それからいけば加点がつく種目なんですね。この2回ひねりをやると。デュデバ 9.60 です。中国の選手です。先日11月22日の中日カップ、国際大会では初めてという優勝を飾りました中国の許陽梅。18歳の体育大学生です。いいムーンサルトですね。いいですね。高さも十分ですね。はい。この選手は線も美しいですから。はい。154センチ43キロ。初めて国際女子ジュニアで来日してるんですけども、それから順調に伸びてきた選手ですね。ただその間は怪我とかで途中で大きな試合は出てませんけども、今年中国の国内選手権で準優勝を飾りながら5勝でアジア大会に出られなかったですね。そうですか。この足首にこう何か巻いてるんで、そうですね、はい。それが原因だと思います。しか
し先日の中日カップで優勝を飾ってまして随分嬉しそうでしたね。そうですね。中国選手は2人目ではないでしょうか、優勝。後半のこのスピーディーな曲と振り付けがちょっと合ってないような気がするんですけども、後半このテンポアップになってますよね。そうですね。抱え込んでのダブル。その分タンブリングにかけているという感じです、ね。はい。なかなかしかしいい内容ですね。はい、十分内容を満たしていると思います。これは初めのムーンサルトですね。月面宙返り。いいですね。高さもありますね。はい。強揚倍です。9.70 という点が出ています。さあルーマニアの選手です。マダリナ・タナーゼ選手です。17歳。この人も初めの部分で月面宙返りがあります。コマネチの国ルーマニアからタナーゼ。この選手はサボーとかシリバス選手とはまたちょっと違ったタイプで、コマネチの後継者のような雰囲気を持ってますね。なんとなく顔つきも似た感じがしますよね。そうですね。手先の動きに特徴があるんでよく見ていただきたいと思います。さあこれ決まった。ちょっと左足が流れましたね。まあでも高くて良かったですよ。ルーマニアの床運動っていうのはとってもスピーディーで、次から次へといろんなものを組み込んでやっているという特徴がありますから、やはりそういう点ではとてもいいと思います。はい。それからこの手先がやっぱりね、独特の魅力がありますね。こういう組み合わせが多いですね。はい。より10点満点に近づけて演技を構成していると思うんですけども、あとはこのジャンプターンからのつなぎですね。連続技がかなり多く入ってるんで、構成としてはとっても変化に富んでいますね。152センチ39キロ、17歳の高校生です。最後は抱え込んでのダブル宙返り。なかなか良かったですね。はい。このスローは初めの月面宙返りの部分ですね。そうですね。ちょっと手の使い方が効率が悪いような気がするんですけども、足が強いんで回りきってるような気がしますね。はい、9.70 という高い得点が出ています。ソビエトのプリャーヒナ選手です。14歳。ソビエトの秘密兵器とも言われています。このプリャーヒナ。まずこの人の床は入りの部分でいきなり新月面があるんですね。世界で初めてですので、世界で初めて。注目してください。はい。入りの部分で新月面2回宙返り2回ひねりがありますが、どうでしょうか。ここです。高いですね。やりました。ちょっとラインオーバーありましたね。男子でも今世界ではまだ少ないですからね。次のチャンピオンはこの選手というふうに育ててるんではないでしょうか。まだ14歳です。プリャーヒナ。それから入りの部分で新月面があって、最後の最後フィニッシュでも月面宙返りでまとめるんですね。かなり高い高度。はい。宙返りも、一味二味違いますね。ただでさえダブル宙返りを一つやるのも難しいんですけど、それをテンポサルトからつなげてますね。速さがありますね。スピードはもうこの選手はピカイチですね。はい。しかしこのまま育つとこれは恐ろしい選手になりそうですね。出身のタイプでしょうね。さあ最後に月面を持ってきまして、これも見事に決めています。いや見事な演技でした。プリャーヒナです。見てみましょう。これは初めですかね。新月面のとこですかね。スローで見てもかなりのスピードですね。そうですね。はい。ラインオーバーありました。0.1 は減点ですが 9.80 です。非常に高い得点が出ました。プリャーヒナ 9.80。文句なしですね。そうですね。
素晴らしかったです。さて日本の工藤美和子です。15歳。床が非常に得意という工藤美和子です。この選手も屈身の月面宙返りが入ってるんです。初めの部分ですね。はい、そこを注目したいと思います。ここからその屈身の月面宙返りに入ります。決まった。入りましたね。日本選手で初めにこの床で月面宙返りを取り入れたのは、森尾さんですかね。そうですね。その時よりももうかなりいいやり方で、高さもありますし、安定してきてますね。それから途中で3回ひねりが入るんですね。そうですね。前方宙返りがここですね。ここですね。これはやはり一つやっても難しいんですけども、なかなか高度な技に挑戦してますね。意欲的ですね。この人は今年の全日本ジュニア選手権でも個人総合2位です。あとはこういう動きの部分でもう少し表現力がつくと、かなり世界でも通用する選手になるんでしょうなと思いますけど。今年の全日本選手権では個人総合3位でしたこの工藤。最後も屈身のダブルですか。なかなかいいですね。日本の工藤美和子です。15歳。これは一番初めのシリーズです。そうですね。屈身のムーンサルト。効率よく回ってますね。塚原監督、あまり注目点ないようでしょうね、この演技だったらね。そうですね。9.65 です。女子の床はモンクラーシーソビエトのプリャーヒナが 9.80 で優勝です。以下ご覧のような順位です。日本の工藤4位です。